お茶子の一服亭のコーナーです。今日のゲストはスポーツファクトリー代表の小林太一さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。もうなんか開幕戦からね、横浜やそれから東京、新宿などに出かけまして盛り上がってるようですね。そうですね、先週金曜日開幕20日ですね、まあ、僕も東京スタジアムに行ってきて、チケットはなかったんですよね。なので、スタジアム周辺の様子と、あとはちょっと離れた調布駅の駅前でファンゾーン、パブリックビューイングやってたんで、はい、それを見て、翌日は、有楽町のファンゾーンを見て、横浜のスタジアムに移動し、みなとみらいのファンゾーンに行って満喫してきました。なんかもうそういったファンゾーンに行くだけで盛り上がりますよね。そうですね、それぞれね、僕3カ所行ってきたんですね。府中、有楽町、みなとみらい、それぞれやっぱね、来てる方たちが違うんですよね。はあ、府中はやっぱり地元の方、日本人がたくさんいて、有楽町とかみなとみらいに関してはやっぱり土地柄、外国人の方、その時試合やっていた国の、ね、出身の方なんかが集まってビールを片手にワイワイやりながら楽しんでいると。そしていよいよね、今日はですね、日本対アイルランド戦が4時15分に袋井のエコパスタジアムでキックオフということで、静岡市内も盛り上がっていまして、駅から今日ね、レポートをしてくださるように映像を撮ってきてくださったようなんですが、駅も大にぎわいみたいですね。はい、今ね、やっぱりアイルランドのグリーンのシャツを着た、アイルランド人の方でしょうね。あとは日本の赤と白のジャージを着た日本人の方が、入り乱れる感じで、今ちょっとね、東海道線事故があるということで、その影響もあってかね、構内の中は結構にぎわってましたね。そうですね、また沖津のあたりで、人身事故のようなことが起こったようでして、今運休をしてしまっているようなので、JR 本当は臨時列車もね、出す予定でいたのに、ちょっと遅れが気になりますね。そうですね、アナウンスとしては、お急ぎの方は新幹線での移動をご検討くださいという話がありましたね。ちょっとお金がかかってしまうかもしれませんけどもね、もう今日しかないので、よりによってという感じなので、もう新幹線を使ってね、掛川などに行って、JR に乗り換えてエコパに、アイヌ駅に行っていただきたいと思います。そうですね、はい、まだ復旧の連絡、ね、12時50分ごろ目処というふうに、アナウンスはしてましたね。なるほど、はい、では、もしかしたら動き始めるかもしれませんけども、お急ぎの方はもうあと、ね、4時間切ってますのでね。そうですね、はい、ぜひ安全に楽しんできていただきたいなと思います。はい、そして今日は駿府城公園ファンゾーンでもですね、4時15分に皆さんで応援をするということで、今日はピスタチオスリムクラブハンニャも応援に来てくれていまして稼ぎ時ですね。はい、で、砂尾正和くんが、総合 MC ということで応援団長として頑張っていますので、ぜひパブリックビューイングもたくさんの方々が続々と集まっているようですので、お楽しみいただきたいと思います。はい、さあ、ラグビーワールドカップは9月の20日金曜日に開幕しましてね、もうロシアにもう圧勝して盛り上がりに火がついてきているわけなんですが、はい、さあどうでしょうね、2連勝できそうでしょうかまあね、ついつい2連勝しましょうと言いたいところなんですけど、やっぱりアイルランドがすごく強くて、僕も東京のパブリックビューイングで試合見てたんですけど、やっぱアイルランドとニュージーランドはちょっと別格だなというような印象は受けています。で、私もですね、実はルールが全くわからないんですが、僕もそうですよ、僕もそうです。ものすごくたくさん集まってらっしゃるけど、ルールどれほど皆さん分かっていってらっしゃるのかなって感じなんですが、今ね、ラグビー簡単ガイドをお持ちいただきました。はい、これ配られてるんですか？そう、これはね、東京の会場なんかで配られてるものですね。スポンサーの DHL が作ってる冊子なんですけれども、5つの得点方法っていうのがありまして、トライが5点、トライってトライ大変ですね、そこから話をするのはあの要はゴールエリアがあるんですけど、はい、そこにボールをね、トライ、グラウンディングする、はい、でコンバージョンゴールが2点、はい、そのトライの後のキックですね。あ、これがじゃあトライしてキックして、ま、キックポールの間にボールが通ると2点、だから7点な、はい、7点、ペナルティーゴールが3点、はい、これは特定の反則により
のことですね、はい、ドロップゴールが3点、はい、これボールを地面にワンバウンドさせてキックし、2本のゴールポスト間でクロスバーの上を通過すれば得点となります。わかりますか？わかりでしょうか皆さん、ドロップコールは3点です。はい、それでペナルティートライっていうのが7点で、これも故意にトライを妨害したという反則の場合に、審判が認めた場合にペナルティートライ7点。はい、じゃあトライとコンバージョンゴール、はい、っていうのを覚えておけばいいですか？そうですね。基本的にはその2つで大丈夫だと思います。はい、基本的には。あとはもう解説の人が説明してくれるんで見てたら、ね。そうですよね。はい、あのスクラムっていうのがすごいですよね。まあ押し合う、そうですね。あとはタックルもすごかったですね。ねえ。100キロ近い人たちがフルスピードで走って、それが正面衝突してガスーンっていく。本当怪我をねしないかなって心配になっちゃって目を追いたくなるようだって思いますよね。まあ超人ですねやっぱりね。ねえ。本当そう思いました。ですから今日のね、アイルランドは世界順位が2位ですよ。はい。そうですね。でも先ほどもニュースの中でもねお伝えしましたけれども、なんかアイリッシュタイムズはロシアに勝った日本の調子が目に見えて上向いているので警戒する記事を掲載していると。うん、そうですね。気を緩めるなと。うん、はい。ね、ですからわからないですよまだまだ。そうですね。今日本チームはですねワンチームになってますから。もうねやっぱり地元のねリオを生かしてエコパも相当日本人のお客さんが入るんで、うん、そこはね選手だけでなくてお客さんも一体となって一つになってチームを後押ししたいというところですね。さて宿泊事情もねだいぶ変わってきてるようですね、はい、ラグビーワールドカップで実際に東京にね、行かれた時には宿泊なさってきたんですか？はい、一泊してきたんですけれども、だいたい通常のですね料金の3割増しぐらいでしたね。そうなんですか、はい、じゃあ今日掛川のあたりでお泊まりになる方も、うん、ちょっと若干その県内は高くなってんのかなかもしれないですねなので、まあ、今回はラグビーですけども来年のオリンピックあたりもおそらくそれくらいの値幅は上がるんだろうなという想定しながら皆さんもし行かれる方は計画立てるのもいいかもしれないですね。そうですよね。そしてこのラグビーワールドカップはまだまだね日本が2回戦ということですけども11月の2日土曜日まで、はい、まだ1ヶ月以上決勝までありますので、はい、その間もたくさんの海外の方がいらっしゃっているから、はいね、宿泊事情どうなんでしょう。はい、まあ今回はね民泊の話をちょっとしようかなと思っていて、うんはいまあ、この番組でもね何度もお伝えしてるんですけれども民泊のマッチングサービスである Airbnb は、はいある数字を発表したんですね、うん、9月からその11月その大会期間中開催する12都市日本国内のでは Airbnb を使って民泊する方が約35万人うわすごいでそのまあ、売り上げは宿泊費、まあ、49億円に最大達するであろうと、あじゃあもうちょっと前にこうねなんかこう、うん、宿泊事業を始めとけばよかったか してる人もいるかもしれないです ねこれ盛り上がり方っていうのがわからないですよね、はい、最初のうちはラグビーワールドカップチケットの、ね、この流れがそんなにうまく動いてないんじゃないかっていう情報もありましたけどもここに来てもう盛り上がってきてね、はい、チケット購入する方も増えてるんじゃないでしょうかね。そうですね。で、まあ、先ほどはね東京新宿のお話しましたけれども、まあ、静岡にも民泊をやっているところがあるんですね。はい。で、人宿町に泊まれる純喫茶人宿ね、この番組にもゲストでご出演いただきました人宿も大人気の宿になってみたいですね。そうですね、まあ、1階に喫茶店カフェがあって2階に宿泊施設があるんですけれども、まあ、昨日僕もちょっと行ってきてお話を聞いてきました。やっぱりね予約が相当入っていて早い人は半年前から予約が入り始めて あとは 2,3 ヶ月前にだんだん予約が入ってくるというお話でしたね。海外の方も多いんでしょうか。はい、昨日はねもうほとんど海外の方、アイルランドのそうだと思います。国籍までは確認しないそうなんですけど、まあでもチェックインするときにラグビーボールを抱えてチェックインをして、はい、でラグビーボールを持って街に繰り出してる方なのでラグビーボールが、はいなんかぬいぐるみじゃないけど相棒みたいな感じで。そうです。もうボールは友達の世界ですね。翼くんの世界。はい、
もうそれ見た瞬間にもうラグビーワールドカップに来てらっしゃる。わかりやすいですよね。わかりやすいですよね、はい、ラグビーボールを持った海外の方、はい、発見したらぜひあのメールいただきたいですね。そうですね。もうそんな感じらしいです。だから昨日今日明日ぐらい、まあ、お泊まりになられて、まあ、エコパ合計4試合ありますよね、はい、まあ、その4日間はもうみんなそんなような調子だと。私もちょっとスポーツショップに行ってラグビーボール買ってこようかな。人気者になりそうですね。そうですね、新宿西口にはねメガストアといって、ええ、ラグビーのグッズを揃えた大きな大型店舗ができてるんで、そこで各国の柄国旗が入ったラグビーボールなんかも販売してるんで、うん、そういったところにもし東京にね行く機会があればお土産で買ってくるのもいいかもしれないですね。ね、今日5つの得点方法を学びましたので、はい、早速ねラグビーボールを白鳥で買って、はい、でトライしたいかなって。そうですね。安倍川の河川敷にトライしてきます。入って、はい、一応いいですよね。はい、いいです。一人で盛り上がるというかっこいいな、そのラグビーファンの海外の方って。そうですね、今日もね今そのあたりカフェに入ってお茶をしてたりとか、うん、もうやっぱすごい体が大きいので1メーター92メートル近い、ねね、方たちが歩いてるのすぐ分かりますね。もうラグビーボールを持ってるかもしれない。持ってるかもしれないです。あ、でもそこまで熱狂してる人はもうエコパ行ってますね。さて、まあ、アイルランド戦が4時15分にキックオフというわけなんですが、リクエストナンバーいただきましたが、はい、U2 のビューティフルデイを。アイルランドといえばね、はい、U2 ですけどもね、はい、実は私もね今度 U2 が11月に日本に来るんですか。はい、チケット買えませんでした。買えませんね。それは残念。じゃあ今日は楽しみましょう。U2 のビューティフルデイ。アイルランド出身のアーティストといえば U2 ということでビューティフルでお届けしております。今日は4時15分からフクロイのエコパで日本対アイルランド戦ワールドカップのキックオフということですね。え、さあラグビーボールを持ちながら静岡の人宿にお泊まりの方もいらっしゃるということで ね、 そうですね、ラグビーボールちょっとこうね買って持ち歩くっていうのを11月の2日までこう皆さんやっていただくととってもクールな、そうですね、盛り上がり方だと思いまして、ラグビーボールなんですけども今ね公式のラグビーボールが3500円ぐらいですよ。お手頃ですね。お手頃ですよね、うん、ちょっとお子さんにプレゼントしたらどうでしょうか。え、ね、DJ ショーのアキさん、あとミニでが1300円。あ、いいですね。1500円で、うんうん、ね、でこのラグビーボールをこう持ちながらこうね、タックルするわけにはいかないですから、ね、怪我したりしちゃいけないので、はい、ラグビーボールちょっとこうほら楕円形で、はい、先っぽがちょっとねツンツンって感じじゃないですか。いやツンツンって感じで通報されないように気をつけて。ラグビーボールで、ね、ボール同士でボール同士でツンツンって言って、そしてその後交換すればね友情の証になるんで。あ、そこに前書きながらね、はい、そうですね、そういうのいいと思いますよ、うん、なんかそのラグビーボールツンツン交流ってのどうかなって思う。ぜひ提案してみてください。そう、トライとコンバーションゴールが分かった私は思います。さて、まあ、駿府城公園ファンゾーンも盛り上がってきていると思いますけども、チケット、はい、ぜひやっぱりエコパでね見たいという方もいらっしゃると思うんですが、10月の4、9、11で覚えていただきたいと思いますが、うん、エコパで世界の試合が望めますよね、はい、まだチケットがあります。わ、買えます。値段はどうでしょうか。ね、その時によって例えばキャンセルが出た場合は安いものも出ますし、安いものは3000円とか5000円とか、はい、上は1万円2万円3万円とかになってるんで、その時によってね在庫の状況が変わるんですよ。ほうほう。なのでオフィシャル の、 チケットサイトに行って、まあ、チェックしていただくといいと思います。うーん、はい、で、小林さんは。僕はその4、9、11は3試合もチケットがあるので行ってきます。以前ねこの番組に出ていただいた時にチケットをね見せていただいた時は、はい、10月11日の確かジョージア戦のみだったような記憶があるんですが、はい、その後もその後、はいはい、盛り上がりとともに、はい、4日の南アフリカイタリア、9日のスコットランドロシア、11日のオーストラリアジョージア戦と行ってきます、ね、イタリアの選手の皆さんが静岡市で合宿をしているという情報も、ね、はい、ありますので、うん、やはりこの4日の金曜日、うん、来週金曜日、うん、南アフリカイタリア戦、はい、ぜひね、よかったら
静岡との交流も深めていただき、エコパでね見ていただくのもいいですね。そうですね、まあ、イタリアのねサイドの方に座ったら応援していきたいなと。また4日にもパブリックビューイングが駿府城公園でもありますので、はい、そちらもねぜひ、遠くに出かけられない方は、うん、あのね、ラグビーボールを持って、はい、ね、チケットの会員ラグビーボールを持って、はい、海外の皆さんと交流していただくといいですね。いいですね、はい。まあ、でもやはりね本当のこのね目の前の試合っていうのをその戦い合う、うん、なんか格闘技って言ったら申し訳ないんですけど、格闘技ですよね。ですよね、はい、なんかその音とか、うん、なんていうのか、この綱煙ですとかそういったものは会場じゃないとわからないでしょうしね。でしょうね。あの大会始まる前もね、あのよくテレビであの解説の方とか元選手の方がそのスタジアムで選手がぶつかり合う音が本当によく聞こえるんだと。でもそれをぜひ体感してほしいっていう話をしていて、まあ、僕もこの前パブリックビューイング行っていて、まあ、その音は聞こえなかったですけど、その迫力、やっぱ海外のあの大男たちがぶつかり合うっていうのはすごいなっていうふうに感じたんで、それをねぜひねエコパでも体験していきたいなというふうに思いますね。ですよね。やはりあの日本代表の選手の皆さんもすごく体が大きいんですけど、やはりこう筋肉で体が固まってるっていう感じですもんね。もうやっぱ筋肉がこうちゃんとしてないとその戦う音にはならないというのか。そうですね。 あれをね僕たちが受けたらぐちゃって言って潰れて死んじゃいますね。まあそれだけやはりなんていうのか、あのワンチームということで合宿所には甲冑があって、はい、皆さんその武士道な気持ちで日本のねこのワールドワイドな選手の皆さんですから、あの一つになってるそうなんですけども、もう体の筋肉がもう甲冑なんですよね。そうですね、その鍛え方、うんうん、それもねやっぱりこう目の当たりにそのね試合を見ていただくと違うかもしれませんね。そうですね。そういったあたりぜひね生でライブで体験していただく機会もうこの後ないんで多分、ぜひぜひ静岡県民の皆さん行っていただきたいなと思います。はい、さてその他にも、さまざまなスポーツイベントがあるということで、はい、はい、もうスポーツの秋なのですごくたくさんあります。実は明日水色のトレランがありますね。ね、あの奥静水見色のトレラン、はい、あのこれも水見色の人たち総出でこのイベントを盛り上げているんですけれども、今年からね、20キロのコースが新設されて、はい、より楽しより長い距離、長い時間あの奥静の景色トレランを楽しめるようになったということです。あの一般の方もね来場可能なので、まあ気楽市のおばちゃんとかいろいろね食べ物おいしいものを出してくれてるんで、まあ、ちょっと天気心配ですけれども、ね、そうですね、はい、まあ、興味のある方は車で行って、楽しんでいただけると思います、ね。はい、今回もあの本当にこのトレランのレジェンド望月翔吾さんもね、はい、出られるそうで。そうですね、まあ、招待選手として望月翔吾さんも見える予定です。はい、はい。